何？オファー？マジかマジかそうだよね、そうなるよねマジかなんか試合ぶち壊してるような気がするけど大丈夫か、あのレフェリー。しのげしのげ、あと追うな追うな、戻れ戻れ戻れ。何した？マジかいやゴール前でゴール前笑っちゃう。